皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、こんな私はまだまだダメと思っているあなたが一歩踏み出せる思考法についてお伝えしていきたいと思います。こんな私はまだまだダメっていうのが、まあどういうシーンでそういうセリフを言われるかというと、例えば新しい講座を作るとかで、それをリリースするときに、いやこんな私でなくもっと成長してからそれをやりますみたいなねことを言う方とか、あと新しい授業にチャレンジをするとか、やったことがないことにチャレンジをするっていう時に、こんな私ではまだまだダメなんで、もっと修行してからとか、もっと勉強してからトライしますとかって言って、チャレンジのシーンを先送りする方っていらっしゃるんですよね。でそういう方とか、まあそういう話とかをちょっとここのところ連続で聞いたりすることが多かったので、今日はこちらのテーマをお話をしてみようというふうに思って動画を撮っております。はい、では本題に入ります。まずですね、まあ、こんな私ではまだまだダメっていうふうに思っているあなたが一歩踏み出すっていうことをね考えた場合に、まあ、結論から言うとですね、もう踏み出して恥をかいて、まあ、要は転んで、で立ち上がってまた進むっていう、この形が結局一番成長が早い形なんですよ。でこんな私はまだまだダメって言ってる人って、その立ち上がって突っ込んで転んで怪我してっていう人よりも、私の目線からですよ、これ個人的な見解ベースなんですけれども、臆病だと思うし、転んでる人の方を私は称えたいっていう感じのタイプなんで、チャレンジした人の方がすごい価値があることだと思ってるんですよ。でチャレンジしない人に限って、チャレンジしている人を批判したりするタイプの人がいるんですよね。その思考回路がよくわからないんですけど、で後で話すんですけど、その思考を持ってる人って、自分にその加勢をする、縛りをかけることを自分でやっちゃってるってことを多分気づいた方がいいんですけれども、まあ、その話はちょっとね後で解説しますけど、要はする人としない人どっちが偉いんですかって言ったら、失敗したってする人の方が偉いんですよ。失敗しなくて綺麗な状態でいて、成果をつかめない、ないしは夢をつかめない人より、失敗しても転んでも前に進んでいつか夢をつかめる、でこの人より絶対早いです。だって失敗してる分経験値積んでるから、やり直しとかどういうふうにするとかいうのができるから、絶対的にこっちの人の方が偉いんですよ。そういう観点から言うとね。だからやらないよりはやった方がすごいっていうことです。そこをまずね、共通認識として私がまず第一に伝えたいということです。ということは、こんな私ではまだまだダメって言ってるっていう時点でもうすでに遅れてしまっているし、じゃあ大丈夫な時期っていつ来るんですかっていう、スピードがものすごく遅くなるのが、一見謙遜しているように聞こえるこんな私まだまだダメシリーズの人ですね。はい、一見謙遜しているようで、私から言うとその人の方がプライドが高いと思ってます。なぜならば、それによって自分が失敗する自分の姿を自分で見るのが嫌、ないしは人に批判されるのが嫌だからです。はい、でここがねまず一つの大きなポイントです。で、実例をねちょっと挙げたいと思うんですけれども、私の例で言うと、2つあるんですよ。でまず1つ目が、私作家で本を書いているんですよ。で電子書籍も18冊ぐらい書いてますし、商業出版の方も今4冊目は、5冊目もうすぐ出るんですけれども、まあそういうふうに誰かの役に立つ、誰かのためにということのために頑張って書いた本で、めちゃめちゃ喜ばれる人に感謝されるような話もありつつ、Amazon のレビューってある意味残酷なんですけれども、その人の個人の思想とか感覚がそのまんま書かれるんですよね。例えばその中身を本当は読んでほしいのに、例えば言い回しがくどいとかね、
まあそれは確かに直す部分はもしかしたらあるのかもしれないけど、その人にとってくどいっていう状態なわけですよ。で、まあそうやって批判をされる場合もあるし、あとは思ってたよりなんか内容が薄い、こんなのサイトで見れば見つかるみたいな話を書く人もいました、かつて書いた本の中で。でももちろんそれは確かに普遍的な内容を伝えている部分も多いので、確かにサイトで探せばあると思いますよ。ただ私はそれに自分の経験値とかクライアントさんと話した話とかも載せていたり書いてはいるんですが、そういう人の目線から見るともうそういうふうにしか見れないということになるんですね。で、じゃあその人たちはじゃあいざ自分が書く立場になったら書けますかという話なんですけど、いや書けないですよ、そういうことを言っている。要はそういうふうに言ってしまう自分がいるってことは、他人からそれを言われることに対してものすごくセンシティブで落ち込んだり残念に思ったりするようなタイプだから、人を攻撃する人ほど人に攻撃されるとめちゃめちゃ弱いっていうのがすごい感じるところで、批判しているタイプの人を批判したりすると耐えられないんですよね、自分が普段やってるくせに。だからそのあたりを考えると、結局どこを見なきゃいけないのかって言ったら、喜んでる人を喜ばせればそれでよくって、一定数批判してくる人はいます。だから別にそれが好きじゃないっていうのは心の中に留めておけばいいのに、なんでわざわざレビューを書きたいのかっていう、まあ存在感を示したいんだろうって、まあいわゆるアンチと呼ばれる人が、ある一定の人気が出てくる人には存在するっていうのは多分そういうことなんだと思うんですけれども、自分が嫌いとか思うのは別に言う必要もなくて、自分の中で嫌いって思ってればいいのに、嫌いっていうのを言うことによってそういう仲間を作りたいみたいなところも多分そういうタイプの人ってあるんですよね。だからこちらが例えば何か伝えたいことがあったり見せたいものがあったり、まあ、特に本の場合とかそうなんですけど、で皆さんの場合とか先生の場合とかだと、まあ、SNS とかで書いていくコメントというか、まあ、書いていく文章とかになると思うんですけど、それによってなんか違うところから批判されたり、違うところからなんやかかんやか言われるっていうのはあると思うんです。場合によっては DM できたり、いやあんなこと書いたらなんからしくないよ、やめといた方がいいよとか、あんなことをしちゃったらこういう人からこういうこと言われるよっていう余計なお世話のおばちゃんとかがいてるんですけれども、それいらないっていうか聞かなくていいんですよ。確かに本当にひどい言葉を言ってしまっていて、日本語的におかしいよっていう、真っ当な有識者のコメントは取り入れたらいいと思うんですけれども、その状態がわからない人が言う言葉に一喜一憂をして自分軸がブレブレになると、本当に喜ばせるべき大切な人にすら届かない、要は無難な発言しかしないという人になってしまうから、結局届かないからそこは行く勇気が必要になるんですよね。本とか思いを伝えるものって大概両側面があるよっていうことと、私はそういう人が仮にいたとしてもそれを喜んでくれる人がいる人のために本を書いているので、いやその人なんで本買ったのって感じなんだけどまあ言いたい、悔しかったから言いたいのかもしれないけど、まあ1600円ぐらいさっていう感じなんですけどね。まあまあまあそれは別として、だから批判はされるのは分かってて本を出します。だから出せない人は批判も嫌だから出せないっていう人ももちろん聞いたりはするんですけれども、それよりも私はそれを喜ぶ人のために本を書きたいっていうのが私の信念なんですね。だから本を書いてる。でこれをさっきのまだまだダメっていう人に置き換えると、いやあなたの講座、あなたのサービスを喜んでくれる人がいるんだったら、自分が傷つくことを大事にするよりもその人のために動く方が価値があることなんじゃないですかと思うし、その価値があることを失敗しようが転ぼうが傷つこうが頑張ってる人を対岸にいてみて、安全な状態のところでいる人が批判する権利は誰にもないっていうのが私の基本的な考え方なんですね。だからもうがむしゃらに頑張ってる人はやっぱりね、応援したいですよ。で、綺麗な状態で失敗もせず鏡の見物してる人って、まあ臆病者だしプライド高いなっていう感覚が私の中ではある。これ私の個人の意見ですからね。はい。
で、これがまず例の一つ目で、もう一つは、私サックスをやってるんで、このサックスであった例ですね、これをお伝えするんですけれども、私サックス3年半になるんですけれども、まあ、今ライブとかでも全国ツアーとかをやってます。でもちろん最初からうまかったわけではありません。当然想像がつくと思います。大人になって、49歳になって、初めてサックスチャレンジしようって思ったのは、出版記念セミナーの余興にしたらみんなが喜ぶんじゃないかって思ったのが一個です。要は喜ぶんじゃないかっていうのは、演奏のクオリティそのものではなくて、チャレンジをするという姿で頑張れるかどうかをみんなに賭け的に見てもらうっていう、まあ、自分も頑張れるしっていうのでね、楽譜読めない、音楽経験がない49歳から音楽をやる人が3ヶ月でアンプをした状態でステージに立ち、そして曲を披露できるかどうか、そのイベントに重きを置かれていた内容のものだったんですよね。だからその裏の状態が分かる人、要はその内容と事情と状態ですね、それが分かる人からすると、まあ例えば仕事もどういう状態でやってるかを知ってるとか、そのどれぐらい楽譜が読めないことがイニシアチブ的に辛いのかで、私は耳で全部曲を覚えて 何千回も聴いて、リズムも読めないし譜面も読めないので、でそれを丸っこと覚えて、それを指に全部置き換えて覚えたっていう人だったので、まあ、それしかやりようがなかったんで、それでも別にチャレンジすることは諦めなかったです。でその段において恥ずかしかろうが何だろうが、下手だよねってみんなから言われてもいいと思ったんです。でだってその時できる私が最高の状態でチャレンジしたっていう姿を見せたかったのが、その3ヶ月後のものだったんです。で、まあ、これは余談になるんですけど、私のサックスの先生とかに言わせると、いろんな人をいろんな風に教えてきてるけど、3ヶ月で後ろにバックバンドをつけて、まあ、プロの人ですよ、で舞台に立ちアンプで4脚っていう人は、僕もたくさんの人数を教えてきたけど、そういう人はいなかったっていう、2曲ぐらい娘の結婚式にやるとかっていう人とかはね、いるっていうのは聞いたことはあるけれども、ないですねって、よく頑張りましたねっていうのが、いわゆる状態を知ってる人からの評価です。だから評価をされたかったとかっていうことではなくて、そういう状態で、まあ、やったものが、一番最初のライブツアーだったんです。でこれが例えば3年半経って、だいぶまだまだ進化はするんですけど、うまくなってきた時に、あるね、その3年間の様子を見ていた人に、ポロリとね言われた一言が、いや最初の頃はね、こんなにひどい演奏を人前で聞かせるんだみたいな、度胸があるなぐらいの雰囲気のことを言われて、まあ、今はそれがね大丈夫に追いついてきてるからっていう、まあ、褒め言葉だったと思うんですけれども、要はその人の目線からすると、下手なのによくこんな披露するよねみんなの前でっていう見え方になってたっていうことなんですよ。である一方の人では、その下手とかそういうレベルの音としてどうかっていうクオリティで見てるんじゃなくて、その努力の内容で見ていた人たちは、それこそ下手とかうんぬんっていうところで涙を流すっていう形じゃなくて、うまいから涙を流すんじゃなくて、それによって頑張ったよねっていうのが見える。まあこれは身内のものだから、これプロとして仕事してたらダメですよ。身内のイベントレベルだとそういうふうに感じる。でここで2つの考え方に分かれてしまうんですよ。一つは音楽として自分が知ってる、例えば CD とかプロの音から聞いて下手すぎるよねっていう視点で捉えてしまうのか、そのバックグラウンド、背景を分かった上でその音楽を聴けるかっていう心の構え方の違いがやっぱり出てしまうんですよね。そうすると、例えば上手くないよねっていう通り一遍との考え方でしか見ることができないタイプの人は、自分が
実際に何かをチャレンジしようっていう時に恥ずかしさとか誰かに何か言われるんじゃないかがものすごく気になるはずなんですよ。なぜならば自分がそのレベルで他人を批判する人だからです。批判したりとか背景を見ようとしないタイプの人だからです。で、自分がじゃあ例えばそういうチャレンジをしようとするときに自分で自分を首絞めることになります。その領域に達してないから見せられない、その領域だから無理だって思うっていうことなんですよね。これによってチャレンジができないことを作ってるのは実は自分自身の考え方なんですよね。だから私は自分がそういう経験をしてるせいとかもあったりはするんだけれども、結構その人の状態っていうのをフラットに見ることができます。めちゃめちゃ仕事ができる人がめっちゃ手を抜いてこれぐらいしか伸びしろがなかった人と、ここなんだけどすんごい頑張ってやった人で結果この人の方がうまいんだけど、この人こんなに頑張ったんだったら私はこっちの人を褒めたいタイプの人で、実際に私のコンサル生さんもできるのに手を抜いてる人っていうのは割ときついこと言います。だけどできない人がとにかくその一歩をがむしゃらに頑張った、もうそこは盛大に褒めるっていうスタンスをもともと持っているので、私が努力をして、下手だろうとなんだろうとやりきるっていう姿を見せるっていうのはコンサル生さんにとっても大事なことだったし、今でもチャレンジはし続けてる。結果今はだいぶ上手くなりましたけれども、下手だったからこそ見せる必要があったですよ。できないことだってやればできるんだっていうのを見せ続けるっていうのが私の信念だったんで、その状態の時に音が下手か下手でないか、それがなんでこんなの聞かせるんだって思われたって別にどうでもいいっていう、まあ過去の話ですけどねっていう感じだから、注意しなくてはいけないのが、こんな状態じゃ人に見せられないっていうことを制限かけてるのは自分で、でその恥をさらしながらも前に進むべき人は応援したら自分の考え方変わると思います。自分がその考えで人をそういう目で見ちゃうから、自分がチャレンジしようとするときにひよっちゃうっていうかね、臆病な気持ちになっちゃう。だからそこの一歩は大きな一歩で、人生を変えるぐらいの大きなインパクトがあると私は思っています。だから何人たりともチャレンジする人に対して批判をする権利はその人以上の努力をした人でない限り持てない、持つべきではないというふうに思っているのが私の考えです。だからチャレンジ大いにしたらいいんですよ。無様だって転ぼうが血出そうがですね、立ち上がってかける人はもう本当に美しい。それは私の信念。余談を言うと、私はフィギュアスケートとかよく見るんですけど、やっぱ羽生結弦選手とかは皆さんもね、好きな方多くて、アンチの方もいらっしゃるのは知ってるんですけど、やっぱり彼のすごいところは、今回のね、北京とかでね、リンクに穴が開いてるとか溝にはまってっていうことでショートプログラムがうまくいかなくてっていう不安なことはねあったりとかしましたけど、やっぱりフリーで4回転半クワッドアクセルですか、あれにあの状態でチャレンジしたっていう精神力、もう称賛でしかありえないっていう感じですね。一部の人はもちろん完璧に金メダルを3連覇通し続ける王者である彼を評価する人もいるのかもしれないけど、私はあの状態でチャレンジしに行くっていう、しかも転んではいますけれども一応認定されたじゃないですか。もうあれはね、もう涙が止まらなかったですね。見ていてやっぱりチャレンジする人はね、美しいです。もうただ一言それだけなので、私はその誰がねどういう状態であっても限界値までチャレンジする人は、子供であれ大人であれ老若男女、もう男性女性問わず応援するし、人のことをねこうバカにして自分は傷つかない綺麗な位置にいて批判ばっかりする口だけの人っていうのはやっぱりいかがなものかなっていうのは私見てるっていう、そういう感じをね伝えたい。だからこんな私はまだまだダメって思ってる人はまず一歩出てください。そしたらこんな私じゃなくなるから。でその時に批判する人がいたっていいじゃないですか。だってそんな状態の人を受け入れてくれる人もいるわけで、少なくとも私はチャレンジしたあなたを 100% 応援するし、
まあそういう一人が一人いるって思ってくれるだけでもいいんじゃないですか。私一人いるっていう確信がない状態でやってることって山ほどあって、でもサックスに関しては少なくともサックスの先生2人いましたしね、その2人が頑張ってこいみたいな感じで送り出しをしてくれてるから、私の見方は最低は2人はいるわけで、でその他にもバンドでね助けてくれる人とかいたりとかっていう、一生懸命やってると無様な姿でもね応援してくれる人っているんですよ。だからそれを信じて動いていく、だから一歩をまず踏み出そう、それが私の今日のメッセージです。ということでまとめていきたいと思います。こんな私はまだまだダメと思っているあなたが一歩踏み出せる思考法、こちらは人のことは気にしない、自分が信じてやると決めたことをやる、その信念が一つあれば OK ということで、私はそんなチャレンジするあなたを 120%、 20% 上がったよを応援したいと思います。それでは